野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。さあまず高松市でのホームゲーム1日目の勝利でしたが、今日のプレーポイントを教えてください。ありがとうございます。明日は木下家で中川との戦いとなりますが、意気込みを教えてください。ありがとうございます。最後に今日のチームを代表していただき、ファンの皆様へのメッセージお願いします。今日はたくさんの方に見に来ていただき本当にありがとうございます。去年に引き続きの高松での試合だったんですけど、自分は去年1日しか入れなくて、でも今回は2日間、3日間できるので、入れるので、昨日もうどんも食べて、すごく大分いいなって思いました。大分じゃない高松。すいません。高松最高ですよね。ありがとうございます。本日のヒロイン選手、大野さつき選手でした。ありがとうございました。おめでとうございます。ありがとうございました。ごめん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 。
좋아요.